ちょっと難しかったので、今日は簡単そうなアプリやってみたいと思います。では材料の紹介をしていきます。牛乳319、ここに書いてる、ほら、わかんない。砂糖 40g、 弟が舐めたやつでは作っていきましょう。卵3個忘れてた。卵3個準備しました。あとはね、あとはお湯と水を準備してたら、今から牛乳に砂糖をそれで入れたら、レンジで1分加熱します。じゃあ出ました。ではレンジゴー。1分経ちましたので、この泡立て器で砂糖を溶かしてから卵3個入れます。では混ぜます。じゃあこのぐらいプリンのさ、色になるべく黄色いなんか玉みたいなのがね、ほらほら、こういうやつがなくなるまで混ぜた方がいい。じゃあこういうね、色になったらバニラエッセンスを入れます。3回ぐらい入れた。あとで。じゃあ混ぜていいよ。かなきないでよ。こうやって入れるの、お母さん。いや、入れける。これ？もう終わり。もういい。いいよ。もういい。そしたらこうなるよ。レンジで5分チンします。で、5、水、いくよ。
お、できてきた。こっちとこっちどっちもできた。じゃあまずホイップクリームをつけます。うわ、振りたい振りたい。どこから？これから。めっちゃ楽しい。これはね、これじいちゃんにあげるみたいな感じで、誰かに最初にじいちゃんのところに置いてから、じいちゃん食べたって言ったら、いいんじゃない？これでさ、なんかもうちょっとつけたかったらつけた。これをなんかここ全部これを食べる人はクリームが多いんじゃん。もうちょっと辛いかもしれない。完成です。これは自分の。これでプリン作りの動画は終わります。またね、バイバーイ。